もうすぐ体育祭、クラス対抗リレーどうする？どうするって？先生が体育係で大体の走る順番決めとけだってさ。あ、そういうことね。早い人、遅い人、それぞれどう配置しようかしら。でもうちのクラスって文化部多いからな。そうなのよね。文化部なんて普段からあんま運動してないだろうし。足も大体遅い人ばっかだよな、どうせ。いいなぁ、隣のクラスは陸上部にサッカー部たくさん。正直リレーどころか、それ以外でも勝てなそうだよな。お前ら文化部なめんなぁ。文化部は運動してないだ、足が遅いだ。私、吹奏楽部だけど、肺活量を鍛えるために結構部活で走ってるけど。あ、それにクラスで2番目に早い田中くん、あの人文化部じゃん。あ、そういえば。文化部あるある。運動部の奴らに、舐められがち。はい、これはいけないことなのですが、やはり中学、高校という世界では少なからずあること。運動部の中には、ちょっと文化部を見下したりする人も、あと勝手に運動できない人のイメージを持ったり、でも普通に運動神経良い人もいるし、一生懸命部活やるのに文化部も運動部も関係ないぞー。ということで本日は文化部あるある、お楽しみください。はぁ、今日部活行きたくないな。なんで？今日火曜日じゃん、火曜って走る系のメニュー中心でさ。なるほど、サッカーは持久力必要だもんね。ニトリンはパソコン部だったっけ？毎日放課後はパソコンルームで PC いじってるよ。ってことは、真夏の暑い日も、真冬の寒い日も空調の効いた部屋で快適？そういうことだね。はぁ、いいなぁ、パソコン部は楽で、こっちなんてどんなに暑くても寒くても外だぜ。いやいや、自分で選んで入ったんでしょうが。まあそうだけど。それなのに楽でいいなぁ、とか言われるのはさすがにムカつく。自由にサッカー部やめてパソコン部入るのだって可能なのに。なんかすいません。文化部あるある。楽でいいよな。いや、お前が選んで入ったんだろ。はい、これはついつい、運動部が言ってしまいがちですが。楽でいいよななんて言われて、いい気はしないし。そもそもお前が勝手に選んで入ったんだろその部活に、と言いたくなるのも当然。はぁ、明日からついにあれが始まっちゃうのね。学校生活の中で一番憂鬱。なんで体育に持久走なんてあるのかしら。しかもどんなに頑張っても、成績は基本タイムで決まっちゃうし。美術部であんま運動してない私たち。運動部に混じって走るのはちょっと厳しいっす。文化部あるある。体育は不利になる場合が多め。まあこれも自分で部活選んだので、しょうがないんだけど。お、さすが美術部、あっという間に完成。おし、あとは周りの飾り付けして、看板に貼り付ければ完成ね。あとは出し物用の看板もパッと作っちゃおう。文化部あるある。文化祭の準備で、めっちゃ頼りに。はい、これは高校時代、主がまさに体験したことで、看板作りや教室の装飾などを準備するときに、書道部の達筆、美術部の絵心など、めちゃめちゃ頼りになった思い出が、それではお次で、今回ラストです。オカマメイク部あるある。半端ない、インパクト。アフムダみなさま、本日も主チャンネルをご視聴いただき、誠にありがとうございます。もしよろしかったら、動画投稿の励みとなります。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。ではまた明日の動画で。